第98回目でございます。今回はちょっと季節外れなんですけれども、小唄のコウモリという曲をご覧いただこうと思います。この曲なんですけれども、市川團十郎さんが、7代目の市川團十郎さんですね。7代目市川團十郎さんがですね、大阪の中の芝居にこう出勤されてた頃に、大阪のこのファンというかごひいきがですね、歌った歌だということでございます。ちょうど今東京の方ではね、先月と今月13代目の團十郎襲名公演が、開催されておりますので、それにちなみまして、このコウモリという曲をご覧いただこうと思います。それではご覧ください。いかがでしたでしょうか。短いながらもね、いろいろとその大阪にちなんだ北浜のこう浜の名前を歌っておりましたり、コウモリとか、福ボタンかな、これはね成田さん の有名な柄でもございまして、うまくそれを歌い込みまして、もう江戸には返さないっていうこの大阪のファンの人たちの思いがうまく綴られている曲でございます。でその團十郎さんの襲名なんですけれども、今、ちょうどもう少しで終わるんですけれども、朝日、ごめんなさい、有楽町朝日ギャラリー東京なんですけれども、なんか、こういう市川團十郎と歌川派の絵師たちというこういう、ものも今やっておられるそうでございますので、もし興味のある方はぜひご覧いただけたらかなと思っております。本日はご視聴ありがとうございました。